本日は TBS 前モスクワ支局長黒岩あずみさんにお越しいただきました。よろしくお願いします。さあそしてウクライナキーウ在住のボグダンさんと中継がつながってます。ボグダンさんよろしくお願いします。よろしくお願いします。まずボグダンさん、 VTR にもあったんですけども、アメリカからの武器支援が入ってウクライナの攻勢が強まっているというお話なんですけども、どうでしょう。はい、実は木曜日に私一度ハリキフの方に取材と支援を目的に行こうとしたんですけど、はい、途中でやっぱりこのハリキフでの攻撃がすごく大きくなって引き返した方がいいというアドバイスを受けまして戻ってきました。ですのでやはりそういうところに新しい武器が到達してウクライナ軍が押し戻している、でそこに対するロシア軍の攻撃が強まっているというふうな認識です。ね、鉄道での移動もかなり危険が伴うんじゃないですか。一部それ線路が爆発されたりだったりとかするんですけども、ただできるだけクイックにそこはなんていうか直したりをして、ただ車で移動するよりはですね、検問所の数が少なかったりするんですね。ですのでそれよりは早いと。ただ電車の中も監視カメラがあったりとか、外から何をその乗車してる人がしてるかっていうのは逐一チェックされて、例えば変な画像を撮ってたらそれでも例えば拘束されて尋問されるとか、あと例えば削除を依頼されるとか、非常に戦争の中にあるので、非常にこうなんていうのかな、危険な状態ではあります。はい。さあそしてスタジオではこちら、明日5月9日何が起きるのか、これについて考えていきます。はい。さあサンジャパ初登場のね、武藤トムさん、はい、ね、VTR にもいろんな意見が出ていましたけどね、この5月9日戦勝記念日、何が行われるのかという戦争宣言っていうのが発表されたら本当に怖いなと思っていて、今の状況でも、どんどんこういう中でロシアもウクライナも疲弊していって、何よりやっぱり民間人を巻き込んでいるのが良くないなって私は思いますし、でそれの中で戦争宣言が発表されたらもっとその輪が広がっていっちゃうんじゃないかなと思って怖いなって思うんですけど、それと本当に起こり得ることなんですかね。ねえ、さあ黒岩さん、5月9日戦争宣言なんて話も出てるみたいですけど。そうですね、ただ戦争宣言といってもロシア国民に負担を強いりますので、例えば戒厳令を敷いたりとか、またはより多くの兵士が現場に投入されることになる、どういう表現をするかですよね。で、中には今マリオポリ、ほぼロシアが制圧されている場所では軍事パレード、そこでもパレードが行われるんじゃないかという情報も流れたりとかですね、いずれにしてもその戦果をどういうふうに出していくのか。過去にはですね、2014年のクリミアを併合した、強行した際に、ロシアの支配地域では、そこでウクライナの捕虜を歩かせたというケースもあったりしてですね、今回はそこがどうなっていくのか、その辺が注目されますが、いずれにしても国内でこの戦いを一団結してやっていくんだという雰囲気作りはこの日に行われると。もしこれに反対するならば、これは非国民だというぐらいの雰囲気を作っていくのではないかなというふうには見られますよね。でもこれ情報によると、今回のパレードは例年と比べて35% ぐらい縮小、規模が小さいんです。で、弱体しているものがプーチンが現場にいれば目の前に見えるわけですから、こう通常のパレードではないと思うんですよね。だからいかにも今ピンチだ、プーチンの方がピンチだと思うんですよね。さあボグダンさん、5月9日についてはどうなると考えてます？はい、緊張感を我々すごく持ってるんですね。やっぱり何かをするとすれば最後の悪あがきで、ここの5月9日っていうふうにはなると思うので、ただ逆に何も起きずに終わるっていう可能性も非常にあるのかなっていうふうには思ってて、というのもウクライナ側も武器支援は受けてますし、これだけ粘ってますから。ただやっぱり注意してこの考えるっていう、見るっていうことは必要かなというふうに考えています。ゼレンスキー大統領がね、要するにクリミアを奪還するんだみたいなことを言ったっていう情報もありますけど、その辺は国内ではどういう感じで受け止めてるんですかね。クリミアに関してはずっともともと奪還すると、全部取り戻すという話にはなってます。ただタイミングの問題で、まずドネツク、ルガンスク、そして最後にクリミアなので、国民に対して、特にクリミア国民に対しての、大丈夫なんだよと、クリミアのことも考えてるんだよという、一つの意思表示かなというふうに受け止めています。それは今回のウクライナ、ロシアの侵攻以前のところまで行くってことなんですかね。
そうです、そうです。もともとクリミア併合から始まってドネツク、ルガンスクに行きましたので、ドネツク、ルガンスクを戻すだけではなく、クリミアも戻すと。で、クリミアの方からやっぱりこう避難してきた人たちも非常に多くて、彼らの不満もいっぱいあるんですね。ですので、やっぱりウクライナはクリミアを含めて一つの国だというふうな理解を示したということです。そうすると割と中断されているところで、かろうじてやってた停戦協議のやり取りとはちょっともうちょっと踏み込んでロシアの方に押し戻すみたいなイメージになっちゃう感じはするんですけど、それはどうですかね。ただ今まではすごく言われるがままずっと我慢してきたので、少しずつそのウクライナの立場が強くなってきてる、ここの中でそういうところをちらつかしながら前進していく、これは当たり前なことだと思います。そうすると、ロシアはロシアでまた態度を変えないだろうし、ある程度この戦況が長引くという感じはもうみんな覚悟しているという感じですか。長引いても長引かなくても、この戦争を終わらせるという、ここのやっぱり腹をくくってますから、我々国民は。である程度長引く、これも仕方がない。ただ長引けば長引くほどいろんな支援もいただけるし、世界がウクライナ側につくってなった時に、やっぱりこの全部の土地を戻さないと、ずっとこのロシアとのコンフリクトが続くんですね。でこれだけは避けたいっていう考え方がゼレンスキー大統領も我々国民も持ってます。だ一方ではゼレンスキーさんはやっぱプーチンとの対話もある程度前提としてはまだ残してるっていう構えでいいんですかね。もちろんそうです。ただそこの中でゼレンスキー大統領は OK だけど、彼が要するにプーチン大統領の方がそれを OK するかどうかですよね。ずっと逃げてるわけじゃないですか、その話から、それはなんかトルコが仲介するみたいな話もちらほらあるけれども、なかなか実現はちょっと無理っぽいっていうか、やっぱり戦争を終わらすのは指導者同士の対話があってじゃないと終わらないと思うんだけど、その辺はどう受け止めてます？まずその8年間ウクライナいろんなことやってきて戦争終わらなかったんですよね。ですのでこれからも話いくらしても終わらないと思うんですよ。だから力を見せつける、または世界がロシアのことをこのなんていうのかな、止める、止めるっていうのは要するに全て規制してしまって国として動きが取れなくなるっていうことですよね。その2つの方向しかないと思います。ね、みちょぱはどうですか、ここまでいろんな話出てますけども、聞いて。でもやっぱとりあえず明日がどうなるのか次第でいろいろ変わってくるなと思うんですけど、その明日戦争宣言をもしするとして、もしですけど、もう本当今憶測とか予想でしかないから何とも言えないんで、何もない方がそれはもちろんいいですけど、するとしたらの対策とかってしてるのかなっていう、勝利宣言されたらどうするかとか、戦争宣言されたらどうするかっていう、あの戦争宣言っていうのはちょっとこう宣戦布告、西側に対する宣戦布告という意味合いということで、それとともにロシア国民にこれからまたさらに大変なことが起きますよと、それを頑張ってみんなで一緒に戦っていきましょうという話なんですね。それって士気を、国民の士気を上げる以外に、宣言することによってしたからもっと攻撃をそこからするよとかいうことなんですか、それとも今までとは変わらない中でパフォーマンスとしてやるっていうのか。当然攻撃もそうですし、一方で攻撃される、つまり経済制裁をもっと受けると、その辺の国民に強いる負担が多くなるけども、でもみんなで苦しいけど頑張っていきましょう。で実はその軍事パレードっていうのは、モスクワ国内だ、モスクワ市内だけで、やってるように見えますけれども、これ実は全土でやってるんですね。で中にはその北方領土でもやった、規模は小さいですけれども、それだけ全国でこう盛り上げていくというところなんですけども、ちょっと一つもう一つ VTR 見ていただきたいんですけれども、実際5月9日をね、軍事パレードの後、取材されてるんですね。第二次世界大戦で戦った人たちの功績を称え、市民が行進を行っています。その先頭を歩いているのがプーチン大統領です。実はこれパレードの後に行う、パレードはどっちかというとこう軍のパフォーマンス見えますけど、今度は市民と一緒にプーチン大統領が第二次世界大戦亡くなった人の遺影を掲げてこうパレードしていく、もう何百万人という人たちが全国でこういうイベントに参加するんですよね。だからこうやって国民を一体化させようと、この試みも多分、今回も行われるんじゃないかなと。中にはウクライナで亡くなった兵士の遺影を掲げるという情報もありますけども、どうなっていくんでしょうかね。さっきの、その最終核兵器を搭載する、飛行機が
来るっていうのが、まあ、言ってみればその、核戦争も辞さないっていうことだっていう、まあ、確かにその意味合いもあるんだけど、同時にやっぱりああやって西側こう観測気球じゃないけれども、そういうものを一つこうあのパレードに参加させることによって、うん、西側はどう出るかということを様子を見る意味合いもあるんです。当然あの情報は事前に出てるんですね、うんうん、もうどういう対立をなしていくかというのは全部流れてるんです、うんうん、まあ、それによって一つのメッセージですよね、うんうん、何かあったらこういう手段取れるぞという脅しですよね、うんうん、いやだからまさに今違うステージに入ってきてると思うので、アメリカがあれだけ補給してるとですね、ウクライナ負けたらもうアメリカも負けたっていう風な空気にもなるんですよ、うんうん、アメリカも引き下がれない。そうなんです。で一方、うん、ロシア、まあまあ、プーチンがですね、ウクライナに負けたらこんなに恥ずかしいことがないから、うん、内心も何らかの形で NATO が西側が入ってきたら、うん、空軍力はもう比較にならないから、うん、もう降りやすくなるんですよね、うん、つまり引きやすくなるんですよね、うん、プーチンが。そうなんですよ。だから今だとどちらにも今勝利宣言やるほどの根拠もないし、膠着状態なんですよね、うん、はい、アメリカは、まあ、いろんなパターンを当然考えてるとは思うけど、うんうん、はい、いわゆるそのプーチンと会って会ってというか、まあ、プーチンとこうなんかアクセスができるようにして和平の道を探るっていうことはアメリカも当然、まあ、そのシミュレーションもしてるでしょうけれども、まあさ、まあ、いずれはそうなるかもしれない、うんうん、今はボグダさんが言ったようにそれどころじゃないのでね、うん、はい、さあそしてサンジャパ初登場アルコ&ピースの平子君、はい、気になってることがいろいろあるそうですけど。そうですね、このロシアがこの自国の正当性だったり、うんうん、あの優位性をこのアピールする目的、先ほどのお話出てましたけども、うん、それがプーチンの焦りなんじゃないかという話出てましたけど、うん、ウクライナの方からするとそういったプーチンの焦りのイベントなんじゃないかという部分、どのように捉えられてるんでしょうかね。我々からとしてはもうできればこれが最後の軍事パレードで、もって言えばもう来年にはロシアのニュース自体が世界に流れないような世の中、うん、それぐらいひどいことをロシアはしてますから、うん、あのナチスも規制されたんですよね、第二次世界大戦終わってから、すべて の、まあ、報道に関しても何にしても。ですので、まあ、我々としては早くもうこの軍事パレードがまずもうできないぐらい国が衰退する、そして、いろんなところで規制される、それを望んでます。ウクライナにいらっしゃるボグダンさんですが、こんな主張をされています。こちらです。みんなロシアからいつ手を引くの。はい、これボグダンさんどういうことでしょうか。はい、あのロシアと関わることって僕は火遊びだと思ってて、最初は楽しいかもしれないんですね、あのメリットもいろいろあるかもしれない、でもどっかでそれが炎上して火事になるんですよ。この関係ってマフィアとかと仲良くする関係と非常に似てると思うんですけど、ですのでこの世界の国、特にあの日本の方っていうのはいつこのロシアとの関係をから手を引くのかなっていうのは非常に僕は興味があるんですね。関係を手を引くというのは例えば具体的に言うとどういうことですか。うんうん、あのビジネスにしてもそうだし、国と国にしてもそうだし、あと例えばまあ現地で働いている方ですよね、ジャーナリストの方でもそうですし、ずっとそのロシアのニュースを取り上げるような仕事ができるかって言ったら多分できないと思うんですよね、これから状況はどんどん変わってくるから。そういう意味でいつ手を引くのかなっていうのは素朴な疑問としてあります。うん、エネルギーの問題とかが、まあ、主にそういうことですか。あのエネルギーもそうだし、例えばあの今でも輸出をしている企業っていうのは非常に多いし、輸入している企業も多いし、あのそんなに日本の依存多くないじゃないですか、エネルギーロシアに対する。ですので引こうと思えば引けるはずなんですよね。で僕としてはできるだけ早い段階で日本が引けば、あのこう日本が受けるダメージっていうのは少ないはずだと思うんですよね。でこのままずるずるいくとどこかでまたその北方領土の問題が出てきたりとか、今やっぱり頭がおかしいじゃないですか、やってることがロシア、まあ、関係が日本としてちょっとごめんなさい、はい、ボグダンさん、あの日本としてもやはりこう長期的に考えた時にどっちがいいのかということも当然考えなければいけない。プーチン政権がいつかは終わるとは思うんですよね。だからその終わった時にどういう関係を構築するのか、そこも視野に考えていかなきゃいけないかなというふうには思いますけどね、はい、ロシアはやっぱりそうは言っても大国ではあるし、あれだけの人々がいて、まあそのなんていうのかな、確かにボグダンさんの言ってることはあのすごくウクライナの人々の気持ちとしては分かるけれども、じゃあこのまま関係を断ってロシアを本当に、ね、消滅させ
ることが果たして世界ができるかっていうと、それも現実的ではないような気がしますが、その辺もやっぱ不満としては感じてます、ボグダンさんは。あの不満というか温度差は感じてます。ただあのどこの国もずっとロシアと関わってきて被害を被ってない国ってないんですよ、一つも。そうなった時にできれば早いタイミングで日本の人には手を引いていただいて、そのなんていうのかな、デメリットを感じてほしくないっていう、まあ僕にとって日本は第二の祖国ですから、そこは少し心配しているポイントになります。ボブダンさんがこういうのは分かりません、ボブダンさんがこういうのは、ただ我々がどう判断するか、まあ、ちょっと別の問題だとしても、ボブダンさんの気持ちは分かるよな、